はい、どうも、SK です。今回は、バトルフィールド4の方をやっていこうと思います。まあ、なんでね、バトルフィールドの方をやるかと言いますと、まあ、友達にね、ちょっと今借りてまして、ちょっと、やっていこうと思っております。バトルフィールドね、ほんと難しい。コールデューティーがなんか簡単に感じるくらい、本当にバトルフィールド難しいです。まあ、バトルフィールドの方はね、ほぼ初見と言っても過言ではないんで、まあ、チームデスマッチ行く理由としては、ドミネーションとかコンクエスト行きますと、まあ、旗の場所も分かってないのにやっちゃうと、やっぱ迷惑かかっちゃうんで、それだったらまだ、まあ、チームデスマッチもどうかと思いますけど、まだね、チームデスマッチの方がまだ迷惑かかんないんじゃないかなということで、乗り物とかもないんで、いいかなと思い、チームデスマッチ選んでみました。で、武器とかはね、このアカウントでちょっと友達がしてたんで、ちょっとレベル上がってますけど、まあ、そんなに気にせずね、やってくれていいかなと思います。操作がいまいちわかんないんですよね。なんか、スポットっていうのがあるらしくて、どっちだったかな ?R2。まあ、今こうなりますけど、こう標準、この標準を、を合わせて、こうやってやると、今下のやつになんか赤いマーク出てますね。まさかの打ち勝っていくスタイル。でも、どっからやられたかわかんない。まあ、今のように、なんかレーダー、コールオブデューティーで言ったら UAV が脱出みたいになるんですよ。だから、まあ、それを活用していこうと思うんですけど、まあ、そんな気温できないんでね。初心者なもので。ちょっと適当に下グレネ投げとこう。このマップも意味がわかんないです。やったことないんで。全然当たらんし。いかにコールオブデューティーが簡単かっていうのがわかりますよね。なんだよ、そっち行けねえのか。敵いたんじゃない、そっちいないのかな。どこでやられた。あ、いたいるんじゃない、ここ。あれ、どこ行った。これは倒せるでしょう。オッケー。で、敵っていうか味方リバイブさせたいんですけど、敵よね、味方わかんない。まあいいわ。あ、リバイブさせたいんですけど、多分この装備ないんだよね、このカスタムは。多分さあ、ゆっくり覗いていくスタイル。全然見ない。おお、ちょそっち味方さあ見てくれてないの。なんか聞いたところによると、やっぱレベルがもう100レベルとか言ってたら、なんかもうどうあがいても勝てないらしいですね。なんかそんなこと言ってましたよ、友達が。そんなに違うんかって言って。相当うまいと思うんですよ、多分。ほら、なんか燃えましたし。え、自分で死んだん俺。まあわかんない。 KIA ってことは自分で死んだのか。で、ちょっとのポイント差で負けている。これは機関銃を使ってるのかな。これは何レベル、61って書いてるのかな、わかんないけど。うまいね。非常に難しいバトルフィールドは。まあ、友達借りているだけなんで、またしばらくしたらまた返すんで、まあ、そのね、友達がから借りている間にやっていこうかなと思います。今の同士打ちってやつ、まあ、ほんま初心者なんでね、温かい目で見てくれたらほんと嬉しいです。マジでここ打ち負けるかって思うかもしれないですけど、
マジな初心者なんでね、本当に。そこら辺は温かい目で本当に見てくれてください。わお。ボカンプレイヤーなのかもわかんないけど。いや、先ほどまでね、フレンドの方とモダン2の方やっておりましてね。いや、もうね、全く勝てないですね。まあ面白かったんでいいんですけど、もうね、8割方負けてましたよ。なんかね、難しいね、バトルフィールド。なんか、いろんな FPS をかじっていくっていうね。武器変えてみようか。なんか PP2000 って、モダン3の時とか2にあった気がするね。待って、どうせいるんでしょう、こう。明るすぎて見えないな。なんだよこの銃、使えねえな。変えよう。むずすぎよ。スカーでね、スカーでいこう。コロコロ変えていくスタイル。あ、また右行ったら多分いるんでね。いたよねこれ。え、嘘やん。わけわからん。わけわからん。ほんと、なんか裏取られる率がほんと半端じゃないですね、バトルフィールドって。いたいた。全然見えん。いや、そっち行ってくれとして。逃げるな、クソ。初心者から逃げるとかもう、甘いぞ。見にくいんで中入りましょうか。後ろいるよね、絶対つけてるよね。あ、どっちにしろ2人でいるか無理だわ。ほんとね、バトルフィールドガチ勢多くてほんと困りますわ。手抜いてほしいんですけどね、初心者なんで。いた。これ左から行った方がいいんじゃない？裏取れそうだし。こんな突っ込むんじゃないのかな。バトルフィールドが分かってないんで、そもそも。暗すぎて何も見えない。あ、そういうディーンキルとかできるんですね。ちょっと待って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 、まあ待てって、まあ待てって。いやー、見えねー、見えねー、なんも見えねー。なんか前半だけですね、本当に調子が良さそうに見えただけであって、まず多分動きがね、無駄が多いと思うんですよね。わかんないんですけど、絶対左、いや裏を取りたい。今いた気がするんだけど、あ、ちょっとお腹痛くなったから取りましょうかな。下かな。ピョッ。なんじゃそれ、何降りようとしてんだよ。間違えたんだよ。難しいね本当に。やっぱもうこれ使おう、これ使おう。最初これ使ってたしね。これ来てんじゃん、これ。スポットするともう全然してないってね。はぁ？ガチ勢嫌い。ガチ勢大嫌い。というわけでね、74対100で負けちゃいました。なんだよ、このガチ勢の集まりは。ということで、8キル13ですっていうね。うまいな、やっぱ上の方は。レベル121とかだってすごいね。負けちゃいました。はい、というわけでね、今回はバトルフィールド4やってまいりました。
まあね、ちょこちょこ上げていこうと思いますので、どうか見てくれたら嬉しいです。では失礼いたします。